どうも、巨人チャンネルのこぎです。こぎです。今日なんですけども、今日は有馬記念ということで、有馬記念を買っていきたいと思います。馬買ったことある？ない。俺も馬だけ一回もないやん。ないんや。買おうとして時間遅れてとかはあるけど、この動画でちょっと俺帯を持って帰りたいなとガチで思ってて、ちょっとわからんなりに研究して振り絞って買いました。3点だけ。お金かかっとると勉強するんやな。うん、そうなんですよ。まあ、まず、もえもん買ったんやけど、まあ、買ったのが1着で、まあ、今回引退っていうクロノジェネシス、このね、7番ね、うん、なるほどな。それがまあ1着だけ。有馬記念って大体引退する馬って1着だったりするんで、でまあ実際クロノも強いから、で2着はエフフォーリアっていう馬なんですけど、まあ、これ一番人気だね、今回10番。これを2着に買いました。3連単で買いました。今回は3歳馬が結構有利なレースって聞いたんで、3番人気のステラ・ベローチェ、3番人気を入れました。ステラね、これに5万いきました。でこれ取ったら120万ぐらい。さっき取ったこの7、19、黒のエフフォーリア、ステラ5万で大体120万ぐらい取ったら3連単で。でこれまず1つね。で2つ目、まあ、これももちろん頭は黒の、2着もエフフォーリア。エフフォーリアの要素はめちゃくちゃ成績良くて、本番やったら7、10と17も書いてあった。10頭で。ちょっと今回はこの回数で動画的にもあれやし、3着を浅間のいたずらっていう、今日はなんか誰がいたずらしたよなっていう名前の浅間のいたずらを3着に。10万人気で、これも3歳馬で3着やったらあるんじゃないかなと思って買いました。これに3万円いきました。でこれ取ったら300万です。まあ、次もう1個買ったんですけど、まあ、これはもう頭は一緒ですね。2着も一緒です。これに4万人気のタイトルホルダーっていうね、これに4万円いきました。これ取って130万ぐらいです。だからこれどれか来ても絶対帯は持って帰れるっていう。俺的にはこの2番この3連単買った黒の、ポリア、サモリタズラ来たら300万オーバー持って帰れるっていうことで、まあ俺はこれ来てほしいけど、まあどれ来ても帯なんで。でもこれ7番と10番こんかったらもう終わりってことやな。そう、でもどっちか絶対入るんやけど、俺のそうなんや。これよ、こっちも買ってよかった。そうそう、10頭で、そうそう、買いたかったんやけども、こうやって絞った方が YouTube 的にもいいかな。でも俺全くギャンブルせんから、こうやってかけるとめっちゃ今ウキウキ状況。計12万やもんな。そうそう、俺ギリギリですよ。おお初めての有馬記念にかけるの。競艇はたまにかけるの。競艇はするんや。たまにかける。馬はほんまにすごい初めてだよ。馬はほんまに初めてだ。いつも見とってる足だったけど。いやほんまやったらマルチ買いの60点買おうと思ってた。その撮影じゃなかったら、それにドッカーン行きたかったよ。ほんまやったらもうめちゃくちゃリスクヘッジしまくって。だけどそんなやったらもう10万20万取っても面白くない、50万取っても面白くないから、まあ、3個ぐらいに振り分けて一発で帯みたいな、マニーみたいな感じのことが俺は良かったから、こういう買い方したけど、これで今年のいい締めくくりになるやん。もしこの300万取ったら使い道はもう決まってます。300万円分の資材を買おうかな。100万取ったらどうしよっかな。2トントラックの頭金でも買おうかなって。まあまあ全部ちょっと仕事系になってしまうんですけども、ということでやっていきましょう。よし、デリヘルもいくけど、こっからちょっと何枚か抜いてちょっとそういうね、まあまあまあ300万取ったら別に5万でいいと思う。まあまあまあ、オプション付け上げるだよ俺マジで。まあそんなこと言ってたらちょっと怒られるんで、そういう冗談はこの辺置いといて、いや早速レース見ていきますか。俺もドキドキしてきたわ。全く金かけてないのに。始まりました。スタートしました。若干3番も滑り遅れましたが、ほぼ揃いました。さあ内からまあまだまだ馬はね、もう最後の一直線こう行くから、こう行くから俺も YouTube で勉強した。真っ先は10番のシャドウィーは外から上がりました。そしてインコースから1番のペルシアンナイト、この番組に5番のディープオンドもつけて、その後差がなく7番のクロノジェネシス先端につけました、うん、外からは15番の奇跡先端の一角につけて4コーナーを回ってホームストレートに入りました。これらをやって10番のエクフォーリアは中断です。スタンドから拍手が上がります。そのうち4番のメロディーレーンがつけました。2馬身のスタンドからエクフォーリアの後ろです。あとは3馬身がいて、クロノ頑張れよ。引退やからなこいつマジで。もう引退ぐらいカッコつけろよ。エフフォーリアもちょっと雰囲気を読んでこう2着に入る。黒の引退なんやからな。そこは譲り合いや。3着はもうこれ取られてもいい。2番。大丈夫です。空気読めよ。ルメール頼むね。
2馬身差、10番のシャドウディーは内1番のペルシアンナイト並んでいっています。あとは1馬身半がいて、5番のディープモンドが中段前、外14番の奇跡が続きます。その後ろ1馬身差で、リードの7番のクロノジェネシス、外体半分、10番のエフフォーリア、リードをピタリと並びました。今先頭まで15馬身ぐらい、あとは2馬身がいて、4番メロディーレーン、後方集団、分からんからな、この馬は。こんな動物走ってよ、こうやってるな。14番のエストテレスが行って3コーナー、8番ユーキャンスマイル、最高峰14番、浅間のいたずらです。各馬3、4コーナー、山田のいたずら、切りました。山田のいたずら、14番のパンサラッサのリードがなくなってきた。並んでいく16番のタイトルホルダー、しかしパンサラッサ、いつみません。その後は2馬身がいて、1番のペルシアンナイト、そして15番の奇跡、そろそろへと出していく、これやな、ここよし、きた。さらにそこからは9番のストラグローチ、直線コースに入りました。今度はタイトルホルダーが先頭に変わった。これを追って5番のディープボンド、オッケー、これだよ、これだよ、エフォーリア上がってきた。さらにはうわやっ、うわエフォーリア1着や。坂を上がる、10番エフォーリア先頭、打ち食い下がるディープボンド、そしてクロノジェニス、スラグローチ、10番エフォーリアだ、エフォーリア1着進入の通り、2着ディープボンド、そしてクロノジェニス3着、スラグローチ4着。いや、これどれか着ても絶対帯は持って帰れるっていう。うわ、オプションつけまくるね、俺マジで。やっぱ一着やったな。現役最強を証明、ここに証明、強えな、エフォーリア横山たけしです。人気に応えて、間違えてかけてなかったとかないかな。何やったっけか、ガクーン下がっとるやん。まあ、そういうことですわね、人生。1着が、フォーリア、まあ一番人気やね、強いな。2着ディープ、ディープボンド、3着が今回引退のクロノ。全然違うな、でもこことここやっぱ入ってきてるから。そうやな、うん、そうやな、この、まあ、5番入れてマルチライしとったら当たってたってことやから、それが何倍やな。70倍や、じゃあ2万かけると140万。うわでもこれはむずいわ。まあという形でさ、ちょっと飯行こう。あーマジか、初競馬取れんかったで。こういう時もある、12万だったけどな。そうですね。クソクロボしとるやん。そうっすね。いやもういいわ、馬は馬は分からん。しかも俺年末ジャンボよ、買うのはそうだと思うな。よし買いに行こうぜって言ったら、昨日までやる。うっせやろ。コースでも買い忘れた。俺買い忘れた、買い忘れたっていうか、俺はもう20日の日に買いに行こうと思ってたんで、それ忘れとって。あでもう20日の日逃しても私もうええかなと思って、俺はもう買わない。おいマジで俺年末ジャンボ欲しかったわ。初競馬がよ、初競馬ぐらい取りたかったよな。まあそう簡単には金は稼げんということで、明日から仕事頑張りましょう。なあ、どういう笑いよこれ。ワリアーで人生ちょっとないかな。あの実は買ってましたね。じゃあ実は買ってませんでしたみたいな、買えてませんでしたみたいな。ああ12万実は12万取り返そうとした。俺入金できなかったな。そうそう、あーやっぱかけとった、間違えてかけてなかったんだ。でも逆に取っとったらかけてなかった、早飲んだとき。そんなもん取れてないから見とんや今。なあ取っとったらそんなことも考えんって、こんなこすいことよ。まあこんな感じでもう今年も終わりですね。早いな、早いな、マジで早いな。今年1年、まあ、YouTube の思い出もいろいろありまして、いい年できたかなと思います。今年1年、応援してくれた方々ありがとうございました。ありがとうございました。来年ももうちょっと、YouTube 頑張りますので、応援のほどよろしくお願いします。お願いします。では皆さん良いお年を。お年を。はあマジか、そういう系か。